アリゾナ州グレンデールのドジャースキャンプ地を19日日本時間20日にトンネルズの石橋貴明62が訪問した。グラウンドにその姿を発見したムーキー・ベッツ外野手31が自ら近寄って握手を求めた。石橋は米国でも大人気の野球映画メジャーリーグ2とメジャーリーグ3に外野手の高田中役で出演しており、米国での知名度は高い。日本人最初のメジャーリーガー。さすが伝説の元メジャーリーガー田中。ムービースターだもんね、あっち行くと。バス移動で見てた選手が多いんだろうな。下手な取材人より有名選手に接近できる。ある選手になんで僕のこと知ってるの？世代じゃないでしょ？と尋ねたらマイナー時代のバス移動中に流す定番ビデオ映画なんですと言われたそう。どこぞの元メジャーのレポーターよりよっぽど影響力あるわ。メジャー選手にも通用するんだからすごい人だわ。ベッツ前もタカさん見たってクラブハウスから出てきてたよな。メジャー選手に混じっても体格負けしてないよね。いつかドジャースタジアムでリアル野球盤やらないかな。メジャーの選手たちってリアル野球盤見たことあるのかな。野球 BAN 最終回やるときはメジャーから呼んでこいよ。タカさんはワースポに出てくるとプレイオフの予想やキーマンになる選手とかズバズバ当ててんだよね。どのメディアよりも選手をリスペクトしてるから、野球以外のインタビューでもタカさんは好感持てる。一流のアスリートもタカさんの取材なら受けるという方多いですよね。ワールドワイドな知名度はすごい。日本などのプロ野球選手よりも有名じゃないか。ジャッジ、カーショー、ベッツ、トラウトといったメンツが向こうから近寄ってくる石橋貴明とかいう男。アベマット V とタカチャンネルかな？シリーズ開幕後に行けばいいのに。取材かな？時間もあるしちょうどいいんだろうな。インディアンスの高田中は記憶に残る名選手やぞ。今はテレビ出演減ったけど大好きな MLB を楽しんでもらいたい。高さん悠々自適で良いね。もうレギュラー番組をやろうと思ってないんだろうな。またトンネルズがバラエティやってコンプラ無視で引っかき回してほしいな。